心不全や脳卒中の原因にも。心臓なのに脳？どっちなんだい？どっちもです。早期発見のために健康な人も毎日健脈です。日本心臓財団 AC ジャパンはこの活動を支援しています。神映像は世界中から集めた神レベルの映像にハラハラキュンキュンしちゃう番組。嫌な映像は出てきます。押し忘れた。わずか数十秒前、仲間との旅行中、その奇跡のドンピシャは起こった。なんだろう。皆さん、わかりましたか？それではもう一度。男性のカウントダウンが終わったタイミングで。実はこの山、中米グアテマラにあるフエゴ火山。噴火が頻繁に起こるため、その瞬間を見ようと多くの人が集まる観光スポット。とはいえ、噴火が起こるのは年間に1、2回程度。たまたま動画を回し、たまたまカウントダウンし、たまたま。お待たせしました。早く金メダルを。これは食えるんですよ。これちゃった？